ラブが上から入る、腕がうまく降りてこない。前回手首じゃなく腕の内旋に気づいた僕が、今日はハンマードリルという練習を取り入れてみました。ぎこちないけど下ろす感覚のヒントになりそうです。最後まで見てください。90代安定を目指す50代サラリーマンまさやんです。初めての方はチャンネル登録をお願いします。三角先生フィットに続いて体重移動にメスを入れていきます。腕の使い方、ダウンスイングで悩む人は必見です。ハンマードリルで下ろす動作を反復する練習、そのまま見せていきます。今日の朝練やっていきます。体重移動の新企画、ゲッタウェイ検証14日目です。14日目の今日は9番アイアン、6番アイアン、4番ユーティリティで練習していきます。前回13日目に気づいた腕の内旋、これを意識して打っていきます。まずは前回の気づきの確認から。大事なのは手首じゃなくて腕と腕の内旋と外旋、内旋してから外旋する。今日はその内旋を意識して構えて振っていきます。それともう一つ、腕がちゃんと降りてくるかどうか、これをつかむために新しい練習を取り入れてみました。 YouTube で見たやつでハンマードリルっていうのかな、クラブを振り下ろす動き、その下ろす動作を何回か繰り返してからそのまま振り抜く、降りてくる感覚を体に入れていく練習です。やってみると正直まだぎこちないです。タイミングもなかなか合いません。下ろす動作を繰り返してから振り抜くんですが、スムーズには程遠い感じですね。ただ方向性は間違ってない気がするんです。腕の内旋から自然に降りてくる流れ、今はぎこちなくても続けていけば噛み合ってくるはず。だからこれは継続していこうと思います。体重移動ももちろん並行して。はい、今日の朝練はここまでです。ゲッタウェイ14日目、前回気づいた腕の内旋を意識してハンマードリルという練習も取り入れてみました。下ろす動作を繰り返して振り抜く、まだぎこちないしタイミングも合いませんが、手応えある方向だと感じています。ぎこちなくても継続していきます。チャンネル登録ぜひお願いします。ブログの方も概要欄にリンクを貼っておきますので、よろしければ覗いてみてください。それではまた次の朝練で。